ってみたいと思います。切る。もういいか、そのままで。ストーリーモード。はい。これがあれかな。女性のやつもいるんですよね。あ、でもこれドット絵が荒いからどのキャラクターかよくわかんないですね。待って、いや、これでめっちゃドット荒いな。まあ、ゲームギアだからしょうがないですけど、これなんやろ。メタルダーか、これ。メタルダーじゃないな、スピルバンかな。でも必殺技の出し方は、まあ、出し方わかんないとか適当にもちろんやりますけど、すげえな、ドット絵の荒さすごいな。あ、なんか出たな。でもやられるわ。でもあ、勝った。スピルバンかな、これ。スピルバンとメタルダーが出てるんですよね。ジャバンとかは出てないんですけどね。スピルバン、メタルバン、メタルダン、あ、メタ、あ、メタルダーか。メタルダー、ジバンかな。ジバン、ジャスピオのあたりの、その辺の頃の作品のメタルダイダー、メタルシリーズ、メタルヒーローシリーズか。のキャラクターたちの戦いというか。うわ、飛ぶとこ出してきた。すげえ勝負やね。必殺技は何も出ないですね。通常攻撃で戦ってるって感じで勝ちましたけど、あ、そのためにキャラクター選べんの。これにするか。あ、これさっきと同じやつや。あ、これ、あ、そうか、3体しかいないのか。1、2、3体。あ、3体だけか、使えるの、こっちが。じゃあ、いや、これで。これがメタルダーかな。メタルダーっぽいな、これ。多分これメタルダーだと思いますね。スピルバンとメタルダーとジバンなのかな。あ、でも女の子のやつは、でもあれ、日本のキャラクターにいないですからね。あれな、誰に当たるんやろ。これもまた全然出ないな。なんか黄金バットみたいなやつですね、相手ね。黄金バットなのかな。ええ勝負やね。あら、あ、時間切れ。じゃあ女の子の使ってみよう。これは誰に当たるんかな、日本版のやつで言えば。でも必殺技相変わらず全然出ないですね。メガドライブ版のやつもあんまり必殺技出なかったような気がするけど。あ、負けた。ゴリラっぽいな。岩のゴリラみたいな。メタルゴリラみたいな感じか。岩というよりは。うわ、めっちゃ強いやん。ゲームオーバー。コンティニューできないんやね。
はい。これ2人用対戦モードみたいになるんかな。あら、なんか知らんけど、これ、定時機連、こう、バッて動いてまうな。ああ、これ二人用なんかな、多分。敵5体もいるんや。これ、あ、使えるやん。あ、できるやん、対戦モード。普通に。コンピューターのね。あ、そうか、ゲームギアやから、あれか。普通にできるんかもしれんね。いや、さささ全然出ないな。あれ？反対向いとるかな、今。あ、負けた。もう一回戦えんの？この省力点っぽいやつも必殺技っぽい感じじゃないからね。普通の技っぽいからね。全然必殺技出ないもん。あ、でも勝ったやん。ダークハート。ラウンド3。メタルヒーローシリーズってゲームがあんま出てないですもんね。宇宙刑事魂とこのゲームの、と、メガドライブ版と、あと、ファミコンのソルブレインぐらいですか。その4作ぐらいしか出てないですよね。メタルヒーローシリーズって。僕は知る限りは。一回一回やれなんや。ゲームオーバーなるんや。じゃあこれ使ってみるか。これ。で、敵を選べないんですね。敵はもう向こうは固定のキャラなんですね。全然出ないな、このゲーム。必殺技が。あかん、全然勝てない。もう基本ね、対戦格闘ゲームって必殺技出なかったら、全く歯が立たないですよね。必殺技が出てなんぼですからね、この 2D 対戦格闘ゲームっていうのは。3D 対戦格闘は必殺技が出せなくてもある程度勝てるんですけど、こういう 2D 対戦格闘っていうのは必殺技が出てなんぼなんでね。あ、でも勝ったな。マジシャン。あ、飛び道具跳ね返せたな、今なんか知らんけど、パンチで。ああ、負けた。これ使ってみよう。同キャラになるけど。
全然出ないな。飛ぶ道具みたいなのも出ないしな。ためなのかな、ため系なのかな。めっちゃ出してくるやん敵。全然出ないわ下座座が。あ、負けた。あ、なんか今出たような気がしたな。ジャンプキックみたいな。これ当たった時はちょっと爽快感ありますよね。ガチンって感じでなんかちょっと出るから。勝った。でもこのキャラクター割と使いやすいですよね。リーチあるから攻撃の当てやすいですよね。よし、勝ちました。うん、対戦モードで初めて勝ちましたね。はい。あ、なるほど。これでまた新しいキャラ選択ってことになるわけか。じゃあこれ使ってみるか。これ、あ、同キャラや。またあ、これ必殺技かと思ったけど普通のあれやん、攻撃やん、ジャンプの。ジャンプキックが、勝負やね。トップ道具出してきよった。あー、やられた。もうジャンプ攻撃した方がいいような気するね。あかん、強いな。よし、勝った。タンコトロン結構これダメージ与えられますね、この体当たり的なやつ。うわ、これ結構ダメージ与えられますよ。でもなんかジャンプが出にくい時あるねんな。勝負やけどな。この攻撃必要やねんな、これ。連続で当てられるから。はい、次これ行きましょう。コングボット。あ、やっぱりね、ロボットのゴリラ、メカゴリラってことや。
攻撃力がめっちゃ強いな、その代わり。たまにこれ反対、いつまでも反対向いてる時あるね。うわ、必殺技みたいにやってきた。うわ、やばい。ああ、負けた。惜しかったな。もうちょっとやったんやけど。音楽もなかなかいいですね。ほら、いつまでも反対向いてるんですよ、たまにね。あ、なんか出た今。体当たりみたいな。ダッシュ、ダッシュみたいな出た。ダッシュ体当たりみたいな。なんか。こいつ一番攻撃力強いんじゃないですかね、このゴリラ。あ、負けた。終わります。一通りのキャラ使いましたね。はい、面白かったです、なかなか。はい。